活動をしている生徒がいたり、受験勉強している生徒がいたり、で、本校の、教室で、みんなの子ども教室やっておりますけども、毎日そこにボランティアとして子どもたちと一緒に遊んでいる生徒がいたり、あと NPO 法人の方が先出ししてますけども、そちらのお手伝いをする生徒がいたり、本当に自分の、できることを一生懸命活動につなげている、そういう生徒がいる素晴らしい学校だなということを改めて感じることができました。今回はいろんなことありましたけども、本当に生徒のいいところを見つけることができる機会でもあったなって感謝しております。私からは以上です。先生、生徒さんって何人いらっしゃるんですか？今168です。168。はい、ありがとうございます。で、これを書いてくださったのが、書道部。そうです。ご紹介いただけますでしょうか。書道部の、よろしくお願いいたします。ちょっと作品を見ながらですけど、聞こえないです。今回、この作品のオファーをもらったときに、部員の子たちとどうやって書こう、何を書こうという話をしました。で、言葉マップを作りまして、その中からこの言葉がいいね、この言葉を組み合わせようということで、一文にしました。今回、生徒と話をしているときに、何をテーマにしようって話をしました。やっぱり、復興と、再生で赤で書いてある「再び生きる」そして黒で書いてある「再び起こす」復興と再生なんですけれども、赤と赤、黒と黒でクロスをする。だから復興も再生も同時でいけば、もっともっと明るい未来が見えるんじゃないかって、そういう話もあってこの作品になったのですが。お話をいただいた時点で、能登半島は絶対必要だってみんなで話をしました。で、能登半島も、よく生徒が簡単に書くとき、この形で能登半島を書いたんですね、能登半島の。で、でも今回はそれではダメだっていうことで、いろんな角度から、こう長いスポンジを使って書いてるんですけれど、いろんな角度から書いてあります。で、ここに書いてあるのは、支えてくださる人、そして支えてもらっている私たち、いろんな方面から支援をしてくださる人、応援してくださる人、そういうさまざまな人たちの思いを立体的に表現しております。で、書きながら、言葉を考えながら、涙ぐむ生徒、そして一生懸命書いて書いて、普段だったら数時間かかるところ、本当に、1日の3時間くらいの練習でこれ仕上げてくれました。で、全員が期待しております。でも、不安だらけの非日常の毎日が日常になっている今、うつむいてばかりいてはいけないと思えた理由は、用事があって金沢方面に向かったときに、喉に向かって来てくださる県外の車の本当に多さに涙が出たって、どの子たちも言ってました。で、そこに横断幕だったり、ステッカーだったり、この励ましのものを見たときに、このままじゃいけないって、そう感じたそうです。だから、自分たちで、これからの先、ちょっとでもいいから輝く光を見つけて、その光にたくさんの人たちが集まって、そして元気になれるように、そんな思いを託して書いていました。で、その時の表情っていうのは、もう真剣に心を込めて、ちょっと大げさに言わせてもらうと、魂を込めて書いていたなっていうふうに思います。ありがとうございます。いや、先生のこの言葉にも私、ちょっと言葉がないですね。もうなんか喋ってても、一生懸命書いてる時の部員たちの表情だったり姿だったり、
今日来れなくてすごく残念なんですけれども、やはりお風呂にも、本当にお風ね、呂にもな帰れかなかないね、ね。お洗濯もできないし。でも素敵なのは、筆を洗うことができないんですね。だけど、お家の近くに山道が流れていて、で、そこへ持って行って、部員たちだけで洗ってくれたんです。どんなに冷たくて、どんなに寒かったかなって思うんですけれども、物を大切にするっていうこともできる部員は、本当に誇りです。ありがとうごありがとうござざいいます。ます。いや、もうなんか、本当にこの一つ一つのね、言葉を書くときに心込めて、魂込めてるっていうのも、ここにいてもすごく感じるし、希望の光を見出していくっていうのは、今日のこの場には本当に必要なことなんだなって、思いましたので、はい、いや、もうすっごい素敵なプレゼントで、これ、ちょっとズームで見てらっしゃる皆さんも感想とかあったら、ちょっとチャットに書いておいてください。この皆さんの言葉が、先生もそうだし、書いてくださった生徒さんもそうだし、このアイディアを形にしていくノートの皆さんのね、すごい応援になると思うので、これはずっとここにかかってる、しばらくね。はい。ちょっとかっちゃんにも、ちょっと登場してもらって、私、聞きたいんです、これ。だってね、これな、竹、なんで竹なのとか、オーダーがあったって言ってたけど、どういう思いがあったのかな。竹の話で見ると、さっき言ったけど、めっちゃ無理して書いてもらったんですよ、奥様にね。で、まあ、ただぶら下げればそうなんだけど、ちょっとでもね、かっこよくしないとなと思って、で、こう掛け軸的になんかかっこよくなればいいなと思って、本当はここに風鈴もつけたかった。両方に風鈴。でもそこまでできなくて。今朝切ってきたんで。それは、今朝切ってきたんで。すごい。で、ちょっと上がちょっと、なんか、寸足らずで。あ、だから人なん気なんか、だ。なんで、だ。手作り感満載。ちょっとなんか、だらしなくなってるけど、まあ、竹の話。これがすごくないですか、これ。これ。ああ、これで。これでさ、もう何でもやっちゃうんですよ、この人。皆さん、かっちゃんというのは、役場のですね、ふるさと振興課の課長さんの 小川さんなんですけど、和則さんというので、私たちかっちゃんと呼ばせていただいて、今、いろんなことをですね、相談したり、いろんなアイディアを出しながら、やらせていただいています。皆さん、よろしくお願いします。ありがとうございます。すごい素敵なプレゼント。まあ、みんな前に、はい、で、これね。がちょっと、いわゆる会議って、まあ、会議って言ったって別にこの深刻なものでもなくて、でも真剣にちょっとですね、1時間弱ですけど、未来のことを考えたいと思うので、お願いがあります。ちょっと内側にもっと来てもらって、椅子ももっと前でいいです。はい、もっと前でもっと近くで、出番になるような感じで座っていきたいので、上に来ていただいている方もぜひ、下に来てください。今ここに立ってらっしゃる方、ぜひ入ってください。入っていただける方がありがたいです。はい。で、特に今日、外の皆さんに私、話を聞きたいから、一緒に話をしていきたいので、ちょっと混ざるような感じです。後ろの方、ちょっと、させてもらえると嬉しいです。後ろで聞いてもらえるといいから、いつでもぜひ、はい、そうもぜひ、座ってくださると嬉しいです。私を助けると思って。はい。で、1時間だから、本当に短い時間なんですけど、で、遠かったらもうちょっと近くしてもらっちゃっていいですか？数が多すぎたら、ちょっとその辺の、アレンジをもらって。前の方にぜひ、前の方に、この人数だったら全然一つの輪になれると思うので。はい。今日は、大きく2つのことをしたいと思ってきていて、1つは、今のこと、今ここにっていうことの話をしたいんですね。で、特に、この現場の能登町の方は、1月1日のあの時間からですね、今日のこの時間まで、本当に一瞬たりとも気抜くこともなく、まあ、気が抜けることもなく、本当に一瞬一瞬無我夢中で生きるっていうこと、
それからもうそれすらもしかしたら考え、もう本当に目前のことでいっぱい一生懸命やってきてるんだというのを外側からなんですけれども感じていて、なんかその話をね、20分ぐらいでいいから、今のちょっと気持ちとか、なんだろうな、こんなことを本当は思っていますとか、もう綺麗なこと言ってほしいんじゃなくて、声を聞きたいなと、そんなこと話すつもりもないです、だったらそれでもいいです。で、その後、20分ちょっとぐらい、今ここからちょっと視点を変えて、少し前を見て、未来を見ていく、未来のことを考えてみる、もう20分でいいから、そんな時間を持てたとしたら、もしかすると、皆さんの視野がちょっと広がったり、視座がちょっと上がったり、そこからまた今ここを見たときに見え方も変わってくることもあるかもしれない。そんなようなことがあったらどうだろうというのを、このノートの仲間たちにちょっと相談をしたらいいんじゃないかな。それで、こういった機会を設けて見ております。ですので、ちょっとですね、感想を喋りにくいかもしれないけど、今どんな感じっていうのを、簡単に、よければ、自己紹介してもらいながら、いや、言いたくないです、だったら全然いいです。伝えていただけたら嬉しいなと思うんですけど、どっから行きましょうか。これ、もしあったら、かっちゃんとかももう座ってもらって、もう、ジュニアさんも座りません？せっかくだったら。で、私たちも自己紹介とか、そういうふうに。前に座ってくださいます。兄貴ももう前に。全員、マネちゃんも。よかったら前に。みんな前だから。じゃあ、いきちゃんから、どうですか？いい？食べにくい。い 食べにくい。じゃあ、誰かしゃべっちゃう。や。いや、やっぱ。じゃあですね、私たちからちょっと自己紹介します。私は島田由加と申します。で、1月に入ってから能登に来るのが今日が2回目。で、1月の5から7に、ここにいらっしゃる石川淳也さんに連れてきていただいて、車で東京から参りました。で、その時、私自身はこういった災害とかの経験は本当に初めてだし、私自身が被災をしたわけではないですが、ここにいらっしゃる方と同じな気持ちぐらい、能登のことが好きで、能登町のことが好きで、なので1月1日から勝手にですよ、勝手に同じ気持ちでおります。でも、体験していることは皆さんとはもう雲泥の差なので、東京という離れたところからだけど、できることをもう全部やりたいと思って、1月1日から生きてます。したがって何が起きてるか、私の本業はそっちのけなんです、今。そっちのけで、でも今もし私が、ちょっと言葉悪いかもしれないけど、もし私が明日命がなくなる、明日死ぬってなったら、絶対に後悔したくないから、だとすると今私がやることが、元のことだなと思って、そんな時間を1月の1日から過ごしています。で、今日来てくれているのは、その仲間たち。ということになります。私は本当に淳也さんに感謝してて、1月のタイミングで一緒に行こうよって言って連れてきてもらえたことにすごく感謝したし、でさらに感謝をしているのは、やっぱり能登町の皆さんとのつながりがあったから来ることができて、つながりがあったから今今日があるので、そのつながりがある皆さんに今日来てもらえて本当に嬉しいなと思っています。よろしくお願いします。じゃあ淳也さんお願いします。石川です。助け合いジャパンの311の時で、たまたま6年前から始めていた、みんな元気になるトイレの災害発見トイレネットワークをやっています。で、実は言うと、ここにも19台今入っている。この役場もね、水が使えなくてトイレが使えない、そういう苦しい、まだまだ全然厳しい状況の中、ここにも群馬から1台来ていて、群馬ちゃんっていう愛称があるんです。久しぶりに、2週間ぶりにここに来たら、みんながトイレに行くことを、群馬ちゃんに行くって言ってんの。俺、すっごい嬉しくて。すごいね。トイレの愛称が群馬ちゃんなんですよ。もうこれ群馬やばいやね。ばい。めちゃくちゃみんな、これ群馬ちゃいい。んありがとうって言って入るんです。
もうそう、群馬に言霊が言ってるじゃないですすごか。くないですすごか？いや、なので、たまたまだけど、やってて本当に良かった。少しお役に立てます。よろしくお願いします。の、ジョエさんは、超マフィアみたいに怖い顔してますけど、は本当に心が優しくて、私は初めて会った日のことをね、忘れた日はないですね。はい。ね。怖かった。怖い。もう、だって絶対襲おうと思わないじゃないですか。この人だけは。もうすっごい、って言って、なんか、SDGs のこととか、もちろん防災のこととか、あとは、やっぱり、どうサステナブルに、よくあるか、まあ、ウェルビーイングのことですよね、結局。で、フラウっていう女性誌ありますよね。フラウのことで、最初に、来てくださったのが最初で、この人がフラウって こんな怖い顔してるのにと思ったら、もう全然もう優しくて、はい、まあ、そんな純也さんとこの大好きな能登町に、はい、だから来れたことを感謝しています。で、この活動をですね、2人が出会ってから、私はワーケーションとか、それから働くとか、働き方、人材育成、まあ、ウェルビングということで、いろんな活動をしました。ジュンヤさんはジュンヤさんで、防災、それから災害、そういったこと、ソーシャルグッドプロデューサーというタイトルで、まあ、社会的に良いこと、みんなのためにっていうのをやる中で、出会ってですね。で、ある日、ワーケーションって、本当に行った先のですね、人がね、好きになるんですよ。ワーケーションって行った先の土地のことが分かるようになってくると、すごく親しみが持ててきて、そうするとね、ある日気づいたんです。ニュースとかで、ね、大雪ですとか、大雨ですって言って、そこの地域の名前が出ると、え？ってなるんですよ。人間の脳は選択的注意っていう機能があって、もう自分の中にですね、選択して注意を向けているところ、つまり好きな人がいる、あの人に会いたいと思う人がいる、あの場所が好きっていうのがあるとさ、ここに選択してるわけですよね。そうすると、そのことがピッと入ってくるんですよ。雑踏の中でも自分の名前呼ばれたら気づくみたいなのと一緒です。で、こんな風になってくると、行く先、いろんなところが気になっちゃって、あ、これって、なんか防災とか災害とかにもすごくなんか親和性が高いんじゃないかって思っていた。で、一方、ジュンヤさんは、私たちが持ってる、チームワーというネットワークがあるんですけど、まあ、コミュニティですね。ここのコミュニティのことを最初から、まあ、すごくよく理解をしてくださってて、ここにいるみんなが、本当にいろんなスキルを持ってるし、経験を持ってるし、すごい力があるんだよって。これが一緒になったとしたら、ものすごいことになるんじゃないのっていうことを、それこそ高浜町にいた時にしてくださったんですよね。夜ね。夜。で、そこからですね、私たちは今、ワーレスキューというチームを作っています。WAA と書いては、Work from anywhere, anytime。どこで働いてもいいし、いつ働いてもいいですよという仕組みを、8年前に作ってから。で、レスキューっていうのはもちろん助けるって意味なんだけども、まあ、意味を込めてて、自分で自分のことをちゃんと助けられる人材になって、だからこそ人のことが助けられるかもしれない。でもそれをサステイナブルにやらないと、いきなりなんかやる気だけでやっても3日でパターンで倒れてしまうし、そうじゃなくてちゃんと続けながら、自分たちの動きが動く先で何かのヒントになる。さっきの希望の光になるっていう、そんな活動をしようということで、ワーレスキューというのを立ち上げて3年になります。で、それを最初から一緒にやってくれてるのが、はい、野村翔子さん。翔野子さん、村です。はい、ぜひ、こっちでご紹介どうぞ。あ、野村翔子です。こちらの純也さんに割り込まれて、災害支援の人材を育てるプログラムを作ってほしいという、今まで日本にはなかったプログラムを3年間かけてじっくり作ってきました。ね、本当にね、防災の人材を育てようっていうプログラムはいくらでもあるんですけど、災害支援人材の、プログラムって今までなかったんですよね。だから、支援するっていうことがどういうことなのか、それといい支援と悪い支援という言い方は嫌なんだけれども、その住んでる人たちの気持ちを大切にしながら、その生活再建を阻害しないような支援ってどんなものなのか。っていうようなことも含めて、災害のこう知ってほしい知識を、無駄なく効率的に理解していただきたいっていうようなプログラムを作ってきました。で、今回はその中で、この、
まだまだ発展途上だったんですけれども、その発展途上の中でこの能登半島の地震が起こってしまい、逆に今まで私たちが持ってたリソースをうまく使いながら何かお手伝いできないかなって思ったのが今ここにいる状態でございます。そういった形でこれからまた我々の知識とかリソースも活かしながら能登町の次なる発展にどう向き合っていくかお手伝いできればいいかなと思っているところです。はい、ありがとうございます。でですね、この3人が今やってるワーレスキューという活動を最初からチームとして手伝ってくれて、まあ、コアメンですよね。この2人が今日ちょっと手伝いで来てくるので、ちょっと簡単に。はい。はい、チームワーであり、ワーレスキュー、災害支援人材プログラムのワーレスキューのコミュニティ運営とかをやってます、山口と申します。あと、ゆかさんとはつなぐプロジェクトという地域の知事産業と、都会の人とかを結びつける人材育成プログラムを一緒にやっているということで、ちょっと今日、津野と、津野とがちょっと震災っていうのは非常に、というか、本当はこういう平時に来た。したかったな、みんなが大変な時にここに来て邪魔になるんじゃないかなって思いながらも、ちょっと手伝いができればと今日言いました。ありがとうございます。私は兄貴って呼んでます。はい、来てください。ぜひ、皆さん、超サプライズ嬉しい。大井戸さんが来てくれました。では、ちょっと自己紹介しながら、はい、この会議をね、どう、進めマイクていがあくるか。から、こっちの方が。ああ、はいはい。はい。で、普通でも、今、80人ぐらいの人かな、ありがとうございます。が見てくれてます。ああ、はい。はい。ああ、これもうまいです。あ、そう。こちらもすごいですね。はい。はい。じゃあ、なんか、ちょっと、大森町長ですっていう後に、ぜひですね、なんかせっかくだから、今日メトロの方もいらっしゃるし、外側からの人もいるし、少しだけこう未来の話をしてもいいのかなっていう時間をね、たった1時間しか取ってないんですけれども、しようということで、ちょっと集まってくれたみんなも。ああ、そうですか。はい、今ちょうど私たちにね、自己紹介をするので、はい、はい。ありがとうございます。なんか、メッセージを。メッセージ。あ、なんかメッセージ。なんか電話もうでかした。だ。ちょっと待ってください。どうぞどうぞ、もうこれが大事。まあ、こんな感じなんですよ、もう毎そう日。ね、本そう当ね。に。はい。なので、またちょっと来てくれたときにお話を聞きたいと思うんですけど、ね、もう一人、私たちの仲間のワーレスキューの、毎日お願いします。はい。渋谷マリエと申します。ワーレスキューの渋谷マリエと申します。私は初めて今日、外庁に来ました。ずっとこうワーレスキューで一緒なので、能登の情報とかっていうのをたくさんお聞きしている中で、でも私は東京に住んでいて、すごくこう、なんていうんですかね、有事と平時を行ったり来たりしているような感じの、こうずっと心境でした。こう昼間は、まあ、いろんな仕事があったり、いろんなことがあって、で夕方になってこういろんなものをチェックすると、いろんな能登の情報が本当にリアルタイムであったりとかからも聞いたりして。まあ、正直なところ、なんか私が仕事をしていていいんだろうかみたいなことをすごく思ったこともあって、なんか仕事をしてる場合じゃないんじゃないか、やっぱりもっと支援に行くべきなんです。でも、生活もある、でも支援もあるっていう、こう、世界を行ったり来たりした15日間ぐらいですかね、2週間ぐらい、本当に皆さんもいろんなことでお悩みかもしれないですけど、私もすごくなんかいろんなことを悩んだ2週間でした、その間は。で、私の中で2週間経って出た答えは、その世界にいるときに、その世界でできる精一杯をやる。今私は能登町にいるので、能登町でできること、すごく微力かもしれないですけど、できることを精一杯やる。東京にいるときは、東京でできることを精一杯やる。これが今、私が出した答えです。はい。なんです。さっきマニティーがね、言ってたんですけど、やっぱり初めてね、来て何ができるかわからないんですけど、できることをやる。はい。と思います。はい。よろしくお願いします。いや、多分今日、ズームに来てるみんなも同じ気持ちだと思うんですよ。みんな何かやりたくて、でも何していいかわからないし、
いろんな報道とかではボランティアとかも含めて、まあ、最初は来ないでくださいっていうのが出てくる、まあ、物資も送らないでくださいって出てくる、そしたらやっぱりそうなんだろうと思う。だけどいろいろこうみんなとつながりの中で聞いてると、実は細かなところで足りないものもあったり困ってるものもあったりっていう中で、全ての人が一生懸命やっている、だけれども手の届いていない、声の届いてないところもあるってなった時に、あ、そこのところを少しフィッと入っていくような感じで、私たちがつながりからできることってあるんじゃないかと、これがですね、今回、まあ、このまだ27日間しか経ってないけれども、日々日々やる中でですね、すごく感じていることなんですよね。で、ちょっとこのまま続けますね。で、これをこのワーレスキューの活動をしながら、毎日毎日じゃ一体何やってるのかと言ったらですね、基本的には今ここに来てくれている、小川さんね、課長、じちゃんを中心に、大森町長だったり田代副町長だったりって、その能登町としてのこの状況に対しての動きがよりよく荒れるようにとか、手の届きにくいところが何かできるんじゃないかってところを配慮、一応頑張って配慮しながら一緒に動いているというのが今の私たちの状況になります。ちょっとぜひ、はい、せっかくなので、まあ、きっとまたお忙しいと思うから、なんかですね、今日いろんな人が来てて、街の人もいますし、なんかこう思ってることもいいし、これから考えてることもいいし、まあ今の全国の各いろんな団体、企業様、そして、当然国県、皆さんの、ご協力を得ながらですね、この生活をしているわけであります。そして今まずは仮復旧ということで、まず生活できるだけのですね、復旧をまずしなければならない。取り組んでいます。で今も電話かかってきたのは、岡山県の総社市の片岡市長さんから、野口健さんのつながり でまた寝袋を300送ってくれたということで今連絡があった。そういった形で今こんな感じでずっと支援を受けている状態でありますので、はい、これなんとかねこういった形で、これから同時にですね、その復旧もそうですけども、復興というところも考えていかなければいけないということで、それも頭、すごい頭いっぱいになったんですけども、なかなか難しい状況かな。今、出てった人もおられますし、当然、要するに、役場関係に勤めてた方も、辞められた方も当然今おられるわけですね。だからそういったことで、どこまで、ここが逃げるかというところがまたこれからの課題です。はい、だから残ってくれる人がですね、どこまでみんなでまたね一緒に盛り上げてくれるかというところで、実はもう一回祭りをするという目標を立てて、ここに当たりたいなと思っている。これはおまんもそうですけど、多分同じ気持ちでおります。ね、能登町というのはやっぱり祭りですもんね。で、なんか今のお話聞いてて、その復旧っていう、とにかく元に戻すっていう部分と、復興だから、さっきね、先生のお話ありましたよね、これ、両方かかってるんだよって、復興再生で赤い、ね、ところと、両方こうクロスしてるんで、だからやっぱりそのさらに起こしていく。で元に戻すんだけど、さらに起こしていくっていうところ、両方やっぱり一緒にやっていくってなったときに、多分その外側にいる私たちは、この復興のところの未来を考えてみるとか、アイデアを出してみるとか、なんか枠にはまった感じじゃなくて、フレキシブルに動いて、みんなで何か作っていくっていうところはできるのかもしれないなと、より。そこが大事で、復旧だと、今あったものをそのまま元に戻すっていうのは復旧なんで、それだと、なんか先に進めないなと、違うこともしていかなきゃいけないです。ここはこうやったけど、こう、さらにこうしていくとかっていうところが今大事なんで、そこが非常に難しい。それは地域の皆さんとも話しなきゃいけない。ジュエさんどうですか、今の聞いて。いや、もう本当に前より少しだけよく、よくって言っても、なんかこう新しいものが立つとかそういうんじゃなくて、
やっぱりこの能登町らしさ、もう能登町に来たくてしょうがないっていう、そんな町に、なるべく、それに僕らが外から、応援できると大変嬉しいなと思ってますですね。いろんなところで山が崩れちゃったりしてますけど、だいぶ温の自然は残ってますんで、そういったところをね、生かしていけるといいな。1月5日から、ね、7日までたった3日間ですけど、伺った時の状態が私の記憶にはあって、でも今日来たら、もう道路がものすごく良くなっているし、これは本当に皆さんがもう日々日々やってこられたんだなっていう、すごく感じました。我々だけじゃできないですけど、からかりに。ね、ありがとう。あくまでもちょっと応急で砂利埋めたりしてるだけなんです。それだけでも全然違うんです。そうなんです。いや、本当に全然違います。なので、確実にやっぱ進んでるんだなっていうことを今日もすでに感じているので、引き続き全員でここにいる全力を尽くしたいと思います。ありがとうございます。よろしくお願いします。欲しいものとか、それはサービスとかものを含めて、こうしてああしてっていうのは私たちだからできることあると思うので、このつながりだから言えることもあると思うので、引き続きリクエストをいただけたり。今、なんていうかな、避難所にいる、避難生活している方の健康面というのは、これが非常に大事になって、そういったなんかね、ところもサポートしていただける、今、看護師さんとか、リーマットさん、来てますけど、いつまでもおるわけじゃない。これから、笑いがあればいいですよね。そうですね。避難所にね、わーってみんなで笑うような避難所になればいいなと思ってるんですけど、そうですよね。そこに加えて、せっかくだからちょっと私これ言いたかったんですけど、やっぱり役場の皆さんがなんか笑ってられるって、それはヘラヘラ笑うって意味じゃなくて、笑ってね、それはやっぱり役場の皆さんのウェルビーイングですよ。これやっぱすごい大事だと思って、で私はこの間来た時に、私はここの座敷わらしになりたいと思ったんですよ。ここにいてね、陰にいて、なんかちょっと元気なさそうな人がいるなと思ったら、ちょっとこう話聞くとか、ね、ちょっとマッサージするとか、私はマインドフルネスのトレーナーでもあるので、じゃ少しちょっと呼吸とかしてみようよとか、で今日はね、このコーチもね、来てたりするから、傾聴のプロがいたりとか、ボランティアって言っても、作業をするのみならずで、ちょっとこの対話をしたりとか、少しケアをしたりっていうこと、さっき笑いっておっしゃったけれども、その人に少し笑顔が戻るような、そんなようなこともね、多分私たちだったらできるので、私がいきなり座敷わらしの方にいるかもしれませんけど、許してください。いえ、大丈夫です。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。これを見ていただいてありがとうございます。本当に。ありがとうございます。みんなありがとうございます。本当に難しいのに。ありがとうございます。ありがとうございます。少し元気そうでよかったです。ということで、このつながりを本当にね、活性してくれているのが、かっちゃんです。もうかっちゃん。かっちゃんかっちゃんって言ってますけど、課長さんで、小川さんと言います。皆さん、この顔を見たら。すみません、部長、ボスを押したんでね。すみません。かっちゃん。自己紹介とともにですね、せっかくなので、ちょっと状況、どんな気持ちとか、同じ気持ちをシェアできる町の方もいらっしゃると思うんですよ。何ですかね。じゃあ、じゃあって言ったところです。皆さん、今日はお時間いただいてありがとうございます。まず、僕が、まず、皆さんに、お願いがあります。僕に、そうね、30秒だけください。1分でも5分でいい。マジっすか。じゃあ、とにかく31秒ください。30秒ください。で、皆さん。そう言ってるね、30秒。そう、立ったのよ。今立ったじゃあ、さっさと行こう。さっさと行きましょう。30秒目を閉じて、ちょっとだけ僕にその30秒ください。はい、じゃあお願いします。30秒。はい、ありがとうございます。僕の腹時計の30秒でした。はい、ありがとうございます。はい、
銀ちゃんのことを考えてます。はい、銀ちゃんは僕の誇りです。銀ちゃんのための30秒を皆さんにいただきました。ありがとうございます。僕は、なんだろうな、新圧使でしたっけ、はい、いいですよね。もうすっ飛んできてくれた、まあ、僕はゆさちゃん、ゆかちゃんって言ってるので、はい、ゆかちゃんと、なんか知らんけど、初めて会った。なんやこのおっさんはくらいな、はい、はい、が、で、だって、もう本当にもう助かってます。もう本当にもうありがとう。どんだけ言っても足りないくらいな、もうありがとう。に加えて、実は僕は初めてお会いした京子さん、いつもオンラインでお話しいただいて、もちろん、はい、初めまして。なんか過去にやったような気がするけど、実在してたみたいで、はい、で、皆さんに助けられて、今やってまいります。本当に、今、ここに、こうやっているのは皆さんの力上のお金だというふうに、もうただただ感謝をしている。合わせて、まあ、これだけ、まあ、災害、これだけ、ちょっとすみません、言葉いいかわかんないけども、ひどい中でも、これだけで収まってくれた。うん。ここで収まってくれたっていうことに対して、もう、感謝してます。もしかしたら、僕たちは、俺たちは、神々と暮らしているっていう意識があって、もしかしたら、その神様が、ここまで頑張って、踏ん張ってくれて、歯を食いしばって頑張ってくれて、ここで収めてくれたのかというふうな思いがあって、それに対しても、もう感謝している。もうただただ何がっていうと、もう感謝です。本当に皆さんありがとうございます。ゆりこちゃん、ゆりやさん、しょうこさん、改めましてありがとうございます。合わせて、ワーレスキルムさん、もうめっちゃ助かってます。ありがとうございます。これからもやります。はい、お願いします。これからもよろしくお願いします。それで、なんとで、どうぞ。ここに参加していければ、皆さん、パワーいただいてます。ありがとうございます。ズームからもね。はい、ありがとうございます。はいでね、実はこれ今ちょうど、ジュンヤさん、まっちゃん、しょうこさん、私って並んでて、この4人でちょっとコアチーム作ってるんですよ。ジュン、カツ、ショウ、ユッツ。ジュン、カツ、ショウ、ユッツっていう名前だったので、今、動いていて、で、もちろん他にもいくつかチャットがあって、ワールドスキューのメンバーのチャットもあれば、プロジェクトごとのもあるんですけども、もう本当にここで意思決定しながら、で、私たちからしたら、かっちゃんが役場の中、さっき言ってくれた町長や副町長、それから今、役場でどうなるのか、今日役場のね、みんなも来てくれてますけれども、一緒にチーム組んでやってるし、それから私たちの方は、純也さんが持っているすごいネットワーク、それから翔子さんが持っているまたまたすごいネットワーク、この2人がいらっしゃると何が起きるかというと、日本の国内において、国のですね、多分ナンバーワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン、エイト、ナインぐらいの、つまり9番目ぐらいまでもですね、災害とか防災 の専門家の先生とですね、つながって、で、その方たちのご知見や意見、判断、こういったものをですね、瞬時にいただきながら、対国とか、対県とか、あるいは対自治体、で自治体同士をつないだりだとか、そんなようなことを日々やらせていただいています。で、私はその中で、今日も来てくれているいくちゃん。はい。町の町民でもいらっしゃって、かつ私がですね、能登で合同会社を作っています。で、何の合同会社か、何の会社かというと、このいくちゃんは、こちらでいうと、この木こりさんになるんですけれども、私はその能登に来たときにあることを感じ、やっぱり能登の森っていうもののパワー、これ、ここの里山がもたらすものは、本当に日本に広がっていく。ものすごいものを持ってるなと、それからさっき神々っておっしゃったけど、初めて来た時から感じているのが、縄文時代からのすっごいその日本のもともと持っている、私たちの DNA に入っているような、矢をよろずの神と共に生きていくっていう、この文化が今も能登にはあって、あ、神々とこの方たちで暮らしてきてて、今もそうなんだなっていう、なんかこの感覚が融合した時に、その精神を持って、この里山を守ってる、
こりさんってどう、るんだろうかというアイデアから知り合いまして、で、このきこりのみんなの仕事に対する姿勢だとか生き方だとか考え方、これは本当にですね、話してると思うね、パッとさせられる、それぐらい崇高なものがあって、で、この彼らの、生き様とか活動とか活躍を、特に今東京を中心とする、ずっとビルの中でパソコン振ってるみたいになっちゃってる、働き方をね、しがちな人たちに伝えていきたいなって、生きるっていうことの一面、もうちょっとその彩りある、深みある側面に気づいてもらえる機会になったらと思って、きこりワーケーションっていうものを作ってですね、その時に一緒にやらせていただいている、このいくちゃんたち、いくちゃんを中心に、やっぱりもう地元の力で自らいろんなことをもう支援、走ってるんです。ご自分たちも被災されているのに、もう自分から動いている。まあ、こういうつながりがあって、そこからいただく情報とか、これをまたここに戻してですね、いろいろやれてるから、本当に誰だけかじゃなくてみんなでやってる。だから今日も競争って、共に作るって、そういう会議。まず1回やってみようって5分になりました。ということで、いくちゃん、ぜひですね、自己紹介と、はい、もしよければね、なんか、どんなことを考えてきてるとか、今必要なものを読んだりとか、大変なこともいっぱいあると思うし、いくちゃんだからこそ切り開いたこととか、いくちゃんだからこそ感じてるものもあると思うから、はい、そこぜひお願いします。はい、胸の瀬戸いくやです。何の職何の姫地区に住んでる。そうですね。瀬戸いくやです。はい、であんまり、まあ、僕もともと金沢市で消防士してて、その時に東日本大震災を経験しました。で、まあ、その前高校の時にも能登半島沖地震を経験して、いろんなその震災を見てきて、能登で、大震災が起きた時に、僕が金沢におったら能登の人誰も助けれんなっていう思いがあって、いつかは能登に帰ってみんなのために、何かあった時のために活動したいって思いがあったんですけど、本当に今回は間に合ってよかったなって思いがあって、で、震災当初は僕、室に行って、お母さんの家にいて、で、弟家族とお母さんと被災して、でもうちも倒れそうやったんで、部室の消防署に家族とみんなで避難してました。で、その先、1月2日、夜明けて、多分支援物資ってすぐ集まってこんやろなと思ったんで、実費で仲間にお願いして物資買ってきてもらって、でそれを受け取っていろんなところに物資届けてました。でそうやっていくと、だんだん SNS 通じて仲間が支援物資を届けてくれるようになったんで、各地に鈴の本当岬まで行ったし、いろんなところ物資届けていくようになって、で行くとやっぱみんな、あ、自分たちなんとかせんなんていう動きになってくるんですね。届けに行くと、人に頼らんと自分らで何とかしようっていう考えになってくれてたんで、あ、これ やるべきやなと思って、で仲間も、協力してもらって、たくさん今部室に住んでるマイリングもそうやけど、地元の人ら被災人たちが助けられる側じゃなくて、一人でも多く助ける側に回っていかんと、これって復興していかんなと思って、外部の力だけじゃなくて、被災したみんなが手つないで復興に向けて前向いていかんと絶対いい方に行かんなと思ってたんで、そういう人が一人でも増えていけばいいなって思ってます。あんまひどいこと言っても気持ちね、みんな重くなるやろうから、前向きな発言したいんであれなんですけど、なんかこんなね、まだまだ、まあ、能登町はそこまで被害が高くないというか、珠洲輪島の方も僕に回ってるんですけど、そこよりはまだ全然大丈夫なので、もっともっとみんなで自分のことだけじゃなくて、周りの人のことも考えて、手取り合って、日々生きていっていただけたらなと思うというか、あんまりじゃあ、僕、ちょっと口紅なんて上手で。全然出ない。本当に、本当伝えたいのは、みんなで手つないでほしい、ね。それだけじゃないと進まない。これから、うん、って思ってます。で、今後の先の話もで、僕その支援活動も続けていきながら、今森さんと一緒にやってる動きがあって、被災者のケアハウスを作ろうとしてます。で、もともと僕能登町姫の途中で、あ、ゆかさんも一人と思うけど、僕が開拓してる
そこで完全にライフライン頼らんでも生きていけるよう自活できるような施設を今僕作ろうとしてて、でそこは本当縄文人が4000年ずっと住んでた土地なんで地盤は多分強いんですよ。多分昔の人ってね、なんか感じてるか分かんないですけど、あこは本当全然地震の被害もなくて、なので次もまた地震来るであろうと思ってるんで、その時にみんなのことを守れるようなその避難所としてちゃんと活用できるような施設を今作ろうと頑張って、はい、春までにはなんか何とか形にできたらなって思ってます。いやもうなんか私はそのいっちゃんもともとそのいろいろね一緒にやらせてもらってる時からすごいリーダーシップだなとか、すごい魂が強いなとか、前向きさもそうだし、ね、いろんなことがあっても、どういうふうにそれをこうリフレーミングっていうんですけど、前向きに置き換えられるかっていうので、物事ってすごく大きく変わる。その力を持ってて、あの仕事の仕方もそうだったし、だけど、このやっぱり地震の後のね、動き、本当にすごいなと思って、ジュンさん、どう思いますか？いや僕ね、まだいっちゃんのことあんまり知らないんです。これからもっともっと知り合いたいなっていう感じの人。いや聞いちゃダメ。うん、いや本当になんかどう動くかってなんか多分考えてなくって、うん、瞬間的にやってるんだと思うけれども、いやすごいことだなというふうに思ってます。そのいくちゃんがやっぱりみんなで手を取り合ってされる側じゃなくてする側にもなっていく、みんなでやっていくっていう、私たちはおそらくこの能登の皆さんからすごい勇気とエネルギーをもらうんだろうなっていうふうに思います。私はもともと能登からそうもらってたけど、みんなから行ったことから改めてこの地震でそんなふうに感じて、なんか今日東京とかの人もね聞いてくれてるんだけど、ここにいらっしゃる皆さんもそうだし、なんかいくちゃんから伝えたいことってある？こうして、しないで、これ欲しい、これいらないでもいいし、はい、なんだろう、僕たちはこういう気持ちでいるんだよ、でもいいし、はい、全部もいいし。そう、なんかね、いろんな人からボランティア行きたいけど、何したらいいって連絡するんですけど、その段階じゃないというか、僕の頭回ってなくて、来てもらっても道もわからんし、どこ行ってって言われても、ね、フォローもできるし、それを指示する人が必要になってくるんですけど、今多分、能登町はまだまだその、段階じゃないと僕は思ってて、なので今は、まあ、募金なり支援していただけたらなと思って、その段階がボランティアの段階がしっかり、ね、仕組みが、うん、来た時にぜひお手伝い、瓦礫の撤去とかいろいろすることはあると思うので、そういうことをお願いします。はい、ありがとうございます。なので、まあ、いくちゃんの SNS でもねすごくなんか活動を発信してるし、今ここでこんなのが必要だよとか、こういうことが起きてるよって、私もあれをこう見ながらね、ストーリーとか、今日してるんだって、すごいなとか、こんなことがあったんだって、多分それは報道とかでは絶対にキャッチできないような、日々日々の、ある一部のシーンなんだけれども、すごくそこが、もちろんエネルギーの塊でもあったりするし、こんなことが起きてるんだって知れるし、皆さんもきっと、そういういくちゃんのね、情報から、どれものも多いと思うから、引き続き、はい、発信してくれると、私たちはすごく嬉しいです。ちょっと追加情報と、普通、その水害とか、まあ、多くの地震があったんですけど、その週末にボランティアセンターっていうのは大体開いて、うん、もう瓦礫の撤去とかいろいろ始まるんですよ。だからみんなね、東京の人は、これ、ズームで今日参加している人たちは、何かやりたい。早く行きたいって思ってると思うんですけど、ゆきちゃんの言葉にあったように、まだそのタイミングが来ない。そのぐらいね、やられてるんですよ、皆さん。もうちょっと待ってください。多分、あとどのぐらいかな。そんな後ではない。ね、1週間あったら少しずつ始まるんじゃないかなと思います。なので、もう少しだけ皆さん、待っててください。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。で、ぜひもう一人今日来てくれるのユングも、うん、能登の、ショーの人。はい。だって、私は誰で、どんな思いでやられて、どんな27日間だったか伝えたい。まあ、ちゃん、起きたの？だったら、ブルーシートはほら、仲間が持ってきてくれました。
ありがとうございます。ぜひぜひ、そこに、置いといて、入ってください。私は能登町、牛津生まれ、牛育ち。で、フリーランスのグラフィックデザイナーをしてます。池田真由です。みんなからは、まあ、ユングって呼ばれてて、いくやさんの後輩になります。で、震災当日は自宅にいました。で、家の前が海になって、すぐ高台に逃げるって言って、高台で元旦は過ごしました。外で。で、高台で過ごして、車の中で、たまたま正月だったので、おせちがあったので、あったから食料に困らない。それはさ、ちゃんとおせち料理を作ってるからできるんだよね、東京のみたいにさ。すいません、買いました。買ってもやってるから偉い。私は買いもしなかったから。簡単だって、みんな食料を持ってたので、車の中で食べたりとか。ない人とかにはみんな車で車中泊したから配ったりとかして、でそれができたのも近所の人の祭りのコミュニティ、うん、町内のみんなが顔見するってのがあったから、うん、すごく強いよかったなって思って、で今は能登町役場の平田と一緒に、あとボランティアなんかと一緒に動いてます。主に炊き出しのお手伝いとか、石屋さんみたいに物資がたくさん運ばれてくるので、必要な場所に情報を収集して、必要な場所に一緒に届けます。で、なんでこんなことしてるかっていうと、私自身家にいる、避難所にいるだけだったら頭がおかしくなりそうだったので、何かしなきゃってこと、あと若い私たちが動いてたら、それを見てみんな元気になるんじゃないかなっていうのも、通りで、SNS とかでも、やっぱりみんなすごいネガティブな気持ちになると思うんですけど、そうじゃなくて、明るい発信をしていく。で、今私がすごい必要だな、私が今欲しいものは、東京にいる人とか、都会の人たちは普通の生活を送ってほしくて、例えば、今日はすごくお酒がしっかりなりましたとか、なんかそういうストーリーを、日常のストーリーを見たい。ああ、逆に。私は、金沢とかでも、片町で繁華街があるんですけど、そこで普通の日常を送ってほしい。そしたら私もそれを見て、息抜きができる。ああ、そうか。まあ、よくそれはね、ちょっと私たちにはちょっぴり意外で、多分マリエちゃんも同じように思ったけど、むしろなんかそんな風にしてたら悪いんじゃないかとか、なんかそっちだよね、どっちかって言ったら。逆に言うと、私のインスタグラムは、のストーリーはみんな、自信のことばっかり、見てるの。そうか、なるほどね。そうか。逆にお酒、今日いっぱい飲んじゃった。キャバクラ行ってきたとか、そういう楽しい日常をちょっとでも見たい。そうか。またそれがちょっとエネルギー、まあ、息抜きでもあるし、エネルギーでもあるし、あ、こういう普通の日常に。私は。こういうことがね、やっぱすごい大事。もう、私は今日、いくちゃんとか、そのマユングの、その声を聞けるっていうのが、すっごい、やっぱり、本当に来てよかったなと思うことも大きな一つですね。そしたら私たちもまた頑張ろうと思います。あとはお酒がいっぱい飲みたいです。あ、ちょっとそのお酒のことについては、せっかくなのでぶっちゃけ聞いていい？いや、お酒とかを持ってくるっていうのはどうなんだろうとすごく悩んで。僕らのやり取りそれだった。そうね。まあ、持ってきていいんだろうか。どうなんだろうって飲みたいなっていう人もいるんじゃないか。でもそんな場合じゃないんじゃないか。なんか外側から来た人からお酒もらっちゃったんだよって。ありがとうございます。話を聞いていただければなと。ぜひぜひ。そう。だからそのあたりのところ。最初、元旦とかその数日間はあまりお酒とか飲んじゃいけないなっていう感じだったんですけど、もう寝れなくて
なんで、みんな最初はビール一晩から、みたいな感じで、うん、もうなんか本当に、睡眠薬じゃないですか。それがタバコだったり、そういう娯楽が結構自分にとっては大事だった。ただその外に持ってくるのがいいか悪いかとかは、ちょっと私は考えられない。じゃあ、メイヨングのところに今度来たときに、それは嬉しいです。OK、ね。キキちゃんは？あ、大丈夫。お酒出らないわけない。それだけ分かれば。山本はどうですか？お酒私が持ってきたよって言ったら嬉しい。嬉しい。キキちゃんは？俺はおみきなら。あ、おみきなら。もうお酒っていうの全部おみきです。いや、酒とおみきは違う。違う。酒は酒。なんでなんで。わかりました。はい。ちゃんとこう、祭ってあるウイスキーの感じですね。はい。じゃいい情報を今日はゲットできたんじゃないかなと。生情報ですね。生情報ね。お酒 OK。おみき OK。と。はい。もう、残り大吉ね。いやいや、これがね、大事なんです。私たちもほら、変にやっぱり、もしかすると、心配しすぎなのかもしれないし、でもそれも大事だとも思いながら、うん。だけどなんか、こういうやっぱり生のやり取りができると安心して、とにかくストーリーとかでは普通の日常は感じたい。うん、いくちゃんはどう思う？はい。僕あんまその動画見れてないけど。そうだね。そうだね。うんうん。OK、OK。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。まあ、ユングにはさ、どこで会えるの？もしさ、今日これを見てさ、なんか眉毛のお酒届けようって思った人がいるかもしれないから、ズームなんかにも。今、どこで炊き出しとか、いろんな中学校もあってる。いろいろ、いろいろ大きいとかちっちゃいとか、一緒にボランティア団体の方にちょっと見せてもらって、うん、って感じね。まあ、だからやっぱりみんな、インスだったり、フェイスブックだったり、ちょっとこう、DM フォローしてくれるとね、フォローしてくれる、DM くれるのが多分一番いいね。うん、ありがとうございます。気持ちだけで大丈夫。嬉しい。ありがとうございます。いや、生の声聞けてよかった、本当に。お話聞きたい。皆さん知り合いなんですよ。じゃあ、紹介してください。ちーちゃん、それだけで。ちーちゃん、こんにちは。こんにちは。実は、ただの通り詰まりで。ただのって言っても、だって、能登町の方ですね。で、ただ、ちょっと、本当に、ただとしてた。この字は、竹なんだ。この字。ここは本当に、どう意見って言ったの？ああ、そうなんだ。水でないから、お風呂の洗濯も、で、洗濯をするのに、神奈川の方にちょっと向かったときに、このステッカーと、その支援の横断幕の車の多さにして、みんな、ナンバー見ると、北海道、九州、いろんなところからで、本当にありがたくて、一回ずつこうやって、挨拶する気持ちで、自衛隊にも、お掃除なんだけど、本当に皆さんに支援されてるんだなと思って、本当にありがたかったです。ぐんまちゃんも。ね、ぐんまちゃんなんです。あ、ぐんま出身。ぐんま出身。ね、初めて聞いたんですけど、実は勧められて、設置したってが聞いたもんで、って言ったんですけど、手洗いができるっていうことに賛同して、流れるのと、はい、本当に、ちょっとこの、大丈夫、ゆっくり、大丈夫、わかります。白丸ってところが、地震と津波と火事とあったところに、から友達いたんですね。お友達が宮城県にちょっと住んでるもんで、ちょっとやっと連絡先に聞いて、お母さん、登ってるもんで、その、ちょっと見てこようか、みたいな、話したときに、反対に、経験者だもんで、長期戦で長いから、たまに息抜きして頑張れて、簡単に励まされてしまって。うん、あ、そう。はい、
お互いにやっぱり支え合ってるというか支援し合ってるんですね。はい、本当は親戚とかも姉とかもやっぱり近いんですけど、やっぱり水も出ない状態で子供とかも来てもらっても余計なんですか、気が気になっちゃうね。はい、うん、それで感謝はしつつ、こうやって皆さん思ってくださる方がたくさんいることに本当に感謝、それだけ本当に、いや、ありがとうございます。遠くのカメラ、そうそう、全国の皆さんがそこにいます。ちーちゃんからのその気持ちがこのレンズを通じてですね、今画面の向こうにいる皆さん、はい、あとうちもちょっと仕事で夜だけ帰ってくるんですけど、おみきをドーンとかけて、おみきの布団に入れたみたいです。おみき風呂。おみき風呂、いいね。おみき飲んで、火事川入って、千葉の川入って、やっとやっと。いや、ほんで、何も終わらない。いいやね。ありがとうございます。ありがとうございます。ご飯していただいて。無理やりちょっと、すっと逆しようか。これ、くまちゃん入るの？くまちゃん。くまちゃんやってきて。くまちゃん。どうも、来てくださってありがとうございました。もう最高。ありがとうございます。いや、よかった。もうあっという間に時間が経ってているんですけど。ちょっとね、実は、実際の職員の方も、完璧に、そうです。被災してるんです。はい。もう、ちょっとね、尊敬を超えてます。うん、なんか、その、被災者でもあり、町の人たちを守らなければいけない、うん、その立場の方にちょっと、はい、一言。いや、ふにゃも、ふにゃも来てるし。あ、山本くん。はい。だって、ふにゃも来てください、ふにゃも。あ、いいよ、いいよ。はい。はい。じゃあ、僕の方からいきます。はい、はい。残しておられる方の山本と言います。僕も、まあ、被災時は家族と一緒に。僕はいまして、まあ、みんな無事に今も元気にいるので、まあ、とりあえずそこがまず良かったって自分では思っています。で、まあ、僕も皆さんに伝えたいと思って、さっきこの書道を見てて、うん、本当にさ一緒で、なんか、ここに書いてあることが全てです。まあ、これから自分らも皆さんと一緒に頑張らんだなって思ってますし、この他県ナンバー、皆さん応援がすごくありがたいと思ってます。それがないと、できないとか今の状態に入れないっていうつづと思ってます、はい、なのではい、そうですね、ここに書いてあることが本当に、ね、全て、ね、本当に感謝とかありがとうとか、はい、それをいい人がさっと来て歩いてるんですよ。知ってない人もいる。本当に来てるからまだ、はい、まだ大丈夫。放送できる。思いはやっぱり役場の方ってしてて、自分のこととか自分の家族よりも人民の方って自分に戻る方ってすごく多いと思うんですが、うん、その中で、なんかさっきもちょっとプラットも喋ってたけど、何がね、こうジャニアにも聞きたいんだけどさ、何がやっぱりこの頑張ろうと思える、もうなんていうの、エネルギーの源とか、元気の源となるの、そう言ったってこういうときは、ちょっと何とか、えとかなるんだよって聞くし、うん。すごいなと思うんですよね、精神力。そうですね。頑張る源。そうだな。すまないとか、チートとかならないじゃん。なんでしょうね、まあ、今僕のこと話させてもらうと、こっちでいろんな方々からご支援をいただいている、その、まあ、例えば武士の、まあ、町側の窓口だったり、あとは炊き出しのお話なんかよく外部からいただく。ね、まあ、そこの町側の窓口になってまして、もう本当に全国いろんなところからご支援いただいてますので、その場を借りてお礼申し上げます。もう本当に小さい直後は、やっぱり、まあ、明日どう生きるんだっていうようなところのステージで、もうとにかく物資、足りないものをどうやって、ね、いただいて、それを分配するかっていうところが必死で、少しずつステージは変わりつつあって、で、まあ、避難所の方々にも、まあ、ある程度ですけど、物資は行き届いているんですが、だんだんそこの残った方の健康状態が問題だったりとか、高齢者の方で避難所から出れない人が、やっぱり、
心が不安になったりとか、メンタル不調だとか、まあ、ちょっと次のステージで、さらに深刻なステージになるかなというふうには思っています。で、まあ、そんな中で、じゃあ、何が必要なんだっていうところなんですけども、もちろん、いろんな物資はもうたくさんも今いただいていて、ある意味充足はしていってるんですけども、そのものと、あとはやっぱり心のケアだなっていうふうに思っていて、で、もし僕が何が欲しいですかって言われたら、きっと、先の不安を解消できるようなものが欲しい。で、なんとかご飯を食べても、じゃあこの先、何ヶ月後、もしかしたら1年後、2年後、自分はどうなってるんだろう、何をやってるんだろう、何ができてるんだろう、元はどうなってるんだろう、不安と多分毎日戦っていて、それで何か押しつぶされそうになる、きっと事件ってあると思うんですよ。でもそれって誰も答え持ってないんですけど、こうやって外部の方とつながらせていただくことが多分希望になります、ね。で、そこで、あって気づくことが前に浮く力になって、それが、まあ、健康状態の改善だったり、当然メンタルの改善になったりするので、生きる本当に生きる力になると思っているので、こういう機会をいただけたことはすごく貴重だと思うし、そういう意味で、ぜひ外部の方には力を貸していただきたいなと思います。僕はもう何が欲しいかって言われたら、多分希望だと思います。本当に、本当にやりたいと。すごい。なるほどね。で、僕は、まあ、それが、まあ、できるわけじゃないけれども、何かやっぱり、自分が動くことで、希望を生み出したいなっていうのがあって、で、炊き出し、一生懸命やってますけど、炊き出しって、僕は正直やる前は、なんかフードロスも多そうだし、手間もかかるしって、そこまで意味があると思ってなかったんですけど、結構希望を与えられるようにしたくて、被災者に面と向かって物を配って、声をかけたり、かけられたりすることの、やっぱりつながりを感じられるし、温かいものを持っていくということで喜ばれるし、まあ、内容によっては、その栄養価の高いものを与えることができるしっていう意味で、あ、これが意味があるんだ。でこんな喜ばれるものはないなと思って今一生懸命取り組み始めていて、で、ごめんなさい、話が長くなっちゃって、さらに言うと、書き出しをこういうのが欲しい、こういうのが欲しいっていうのを地域の、まあ、被害の方、まあ、行けてるところ行きづらいと、いっぱいあって、それは課題なんですけど、それをできるだけ水を拾い上げて、で、その、まあ、地域の方も水を発信してほしいんです。例えば今まで書き出し地域の人がやってくれてたけど、急にやっぱりもう異常でできなくなって、もう疲れてできないとか、そういうのをぜひ発信してもらって、その手伝いをしたいです。で、やっぱりその炊き出しをどうするかって地域の人が考えるときは、そのコミュニティの将来を考えるときに多分つながると思うので、それが炊き出しがその入り口だと思ってるんです。で、集落によって被害状況って違うんですよ。広いから山もあって海もあって、もう言葉悪いですけど、結構もう家屋倒壊してるところもあれば、今水が出てるところもあって、差がある、差がある。だからそれはもう地域の事情を発信してほしいんです。で、それぞれの地域が将来どうしたいんだっていう、まあ意思って言ったら偉そうなんですけど、その気持ちを持ってもらいたいな、そのお手伝いをしたいなと思って、能登町って広いんですけど、集落の集合体なので、本当に集落の人たちが自分たちの未来を考える。だからそれはもちろん二次避難っていう選択肢もあるし、残るっていう選択肢もあるし、それを、その意思に対して僕らは一生懸命サポートしたいなっていう思いだけに。いやすごい、私は今気づいたけど、この引き出しというこの4文字のところについて、今トニアが聞こえたのはある意味ジョブクラフティングって私たちこれ人事が呼ぶ言うんですけども、その仕事はジョブをねクラフトって、まあ、作り上げるっていうんですけど、意味付けをして意味付けをして、そのお仕事の価値、それから提供できるものをぐんとこうレベルアップして、でそこに私たちはやりがいだとか使命感っていうのを持って、またそこに前向きにね取り組めるって、これがジョブクラっていうんですよ。炊き出しのジョブクラをしてくれたのよ。すごい。すごい、言語化していただいてありがとうございます。炊き出しのジョブクラっていうのは私は、なるほど。はいはいはい。なるほど。はい、議会形式。議会、ここで流行ってるんですよ、能登町で。議会形式。群馬ちゃんと議会形式。実は昨日ね、副町長に NHK の方が取材に来ました。副町長がいきなり泣き始めた。で、どのシーンか。
やっぱりみんなその職員の方が被災者であり、町のニーズに全て応える支援員であり、もうそれに関してもう何も言えないと、もう本当に感極まって泣き始めちゃった。で、どこでもそうなんですけど、1ヶ月超えたあたりが本当きついんですで、元に戻る、さっきもね、ちょっと戻りかけたっていう時にまたきつくなるんで、そこはね、本当にみんなケアが必要だし、休みが必要だし、息抜きが必要だし、これから本当にそれはぜひ、はい、ぜひやってください。いや、すごい。で、それ多分、私たち一番得意でできるところがある、うん、人事とかコーチとかの、うん、で、ね、アンクだってそのやってるし、マリエちゃんだってそうだし、私たちの仲間がいっぱいいるから、もうアナさんがさ、カー、モクド、今ね、2月の末で、1便出してくる、今日初めて飛行機も来れたし、もう本当にちょっとツアーって言い方がいいか分かんないけども、グループ作って、はい、土曜日に行っても、土曜日に帰ってくるでも、土曜日に来て、土曜日に帰ってくるでもいいし、なんかそれを、やろうよ。うん。で、きっと聞いてくれてる人も、私やりたいっていうと思うんで、その人はぜひ一緒に会いましょう。で、もちろんその時に雑魚寝は当たり前だし、自分で自分の身を守るとか、きちんとその迷惑をかけない支援者であるっていうことは前提。そこはぜひワールスキューのプログラムを一回全部こう聞いてくれればバッチリになるので、そういった方たち、分かって暮らしている思いのあるスキルのある人たち、このケアってことに関して。これをね、ちょっとね、次の2ヶ月ぐらい、2、3ヶ月か、ね、なんかやりたいなと思うんですけど、どうですか？うん、OK、じゃあ、それ1個やりましょう。うん。ね、ありがとうございます。ありがとうございます。ね、ありがとうございます。ありがとうございます。なんか、時間がどんどん、で、私たちちょっと今日ぜひ未来のことを考えるって言った時に、いくつかこのプロジェクトやってる中の1個のね、まあ、二次避難って言葉が出てきたんですけど、このワーレスキューは、能登町の皆さんと一緒に、二次避難プラスっていう、プラスです。二次避難にさらにちょっとこう、プラスがあるっていう、今日もここ掛け合わせなんて言ってたけど、プラスっていうところを、今ですね、具体的に動いていて、それをね、そのことをちょっと簡単に、ジンヤさんとショウコさんから説明をいただけると、うん、来てくださってる皆さんの理解も進むし、はい、Zoom の方もね、ああ、こういうことしてるんだって分かると思うんですよ。はい、それです。ここにはね、もうね、つながりっていうのがキーワードなんです。例えばだけれども、本当にこの能登町の皆さんを、さっきもね、集落って言葉とか、コミュニティって出てきた、さっきもヨングも、みんな顔見知りで知り合いだから安心できるとか、つながっていられるって、これすごく多分、能登町の皆さんの中で大事なキーワードだと思ってて、二次避難、どっかに行かれるときにも、単体で行ってしまうんじゃなくて、なるべくまとまって、同地域の方たちとどっかに行く。で、そのどっかっていうのも、つながりがあるところに行けるといいかなと。例えば、富山県の黒部市さんなんかは、もう市長、竹熊市長が、もう自らですね、まあ、私たちつながりをね、持たせていただいてたってことも含めて、ご連絡くださって、もうすぐにでも、受け入れできますよと、もう準備万端、もう2日前に言ってくれれば、もうすぐできるって言ってくれている。もう、能登町のことを応援してくれる周りのね、県のつながりがあるところっていうのが増えていってるんですよ。で、そういったところをつないでいくっていうのは私たちだからできることでもあると思うし、この内容をちょっと簡単に今日、お伝えできると、少しその未来、あ、こういうことが起きるのかもしれないって、なるかなと思うんで、そこをですね、ちょっとご説明したいなというふうに思います。はい。竹熊市長、ちょっと聞いてください。あ、竹熊市長。はい。あ、ちょっと竹熊市長、聞いてくださっている。一言いただきたい。一言いただきたい。ちょっと待ってください。はい。市長を、竹熊市長を、私の顔を出し、あれ映るかな、竹熊市長いらっしゃいますか、もし、はい、こんにちは。出せたら、こんにちは。一言いただけると嬉しいです。いらっしゃいます。いらっしゃる。竹熊です。きっと後で声を上げてくれるんじゃないかな。あ、いらっしゃった、いらっしゃった。聞こえません。すいません、変な格好で。待って、声がどうしたらいいな。声、ちょっと待ってください。こちらのね、こちらの方のマイク、ちょっと今やります。リサ、できる？今、皆さんに市長の顔が映っています。市長、ちょっとお話しいただいてもいいですか？はい、寝起きの回答すいません。まだちょっとね、聞こえてないな。ちょっと待ってください。お待たせしちゃって申し訳ありません。あ、ズーム参加者には市長のお声は聞こえますって。はい、あ
ってことは、私がここをき、あれすればいい。すいません、もう一回しゃべ。毎回お話しいただけます。はい、すいません。ちょっと寝起きの顔ですいませんけれども。ありがとうございます。いつも本当にこういった場も必ず来てくださって、必ず聞いてくださってて、もう、それで、先ほど島田さん言われたように、2日前に行っていただければ、黒部市としては受け入れ可能ですので、ぜひお待ちしておりますので。はい。はい、いやもうこの一番最初も初動から動かれてて、うん、で私も今回のことで、まあ、まだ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 勉強中ですけれども、竹熊市長だからこそ黒部市の中の体制っていうのをかなりも前から整えられていて、あとやっぱご判断も早いしすごいなと思ってます。 あとですね、昨日輪島市から温泉に受け入れてまして、うん、なんと言いますか、前例もできておりますので、能登町の方も来れる方から来ていただければと思います。うん、ありがとうございます。もうぜひともそうさせていただきたいから、はい、もう動きますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。皆様、黒部市の竹熊市長をどうか覚えておいてください。本当に、注目しておいてください。はい、本当に素晴らしい。ありがとうございます。またちょっと聞いてていただけたらと思います。はい、ありがとうございます。はい。そしたら、ここでですね、この黒部市さんもこう受け入れるよと言ってくださっている、二次避難プラスというののお話を少ししていきたいというふうに思います。Zoom の方には画面が映っているでしょうか。そしてちょっとこのリアルの方はですね、大変申し訳ないんですけれども、スクリーンがないので、こちらをですね、ちょっと見ながら、もしよければ、近くに来ていただいて、ちょっとこれを閉じますね。よいしょ。はい、ちょっとご説明をしていきたいと思います。じゃあジュエさんお願いします。はい、簡単にいきます。避難プラス、みんな元気に帰還する二次避難プラス、ちょっとよかったらせっかくだからちょっとマイクで、ね、見てください。もうちょっとよかったらこれね、すごく学んどいていただけると他の方にもねご説明いただけるといいと思うんですよ。そうですね、町民の方にコミュニティの方にお話しいただく方が多分ね理解してもらえると思うから、うん、はい、ポイントがあります。能登町にはですね、あんまり広い仮設住宅を作る場所がありません。で、今ですね、66個の仮設住宅の応募に対して3000件の応募が入っています。非常に当選確率がね、お分かりの通り低いです。うん、これからどんどんもう少しですね、仮設住宅の応募は広がってくると思うんですが、きっとですね、その数は、住民全員には、行き渡ることは難しいと。で、そんな中、やっぱりですね、心と体の健康を維持しながら、あと、このロゴを見てください。みんなが重要。それと、元気が重要。あと、必ず戻ってくるってこと。戻ってくるために一回ちょっと皆さんで出られる、そんな仕組みをちょっと考えてまして、で、二次避難のこのプラスっていうのは何かと言いますと、例えば黒部市に今17個、黒部市は受け入れる用意で、50個、うん、17はあれだ、はい、ウォーズで、あとは富山市が100とか、バラバラなんですけど、で、小学校が近いとか雇用があるとか、いろんなその条件も違うし、 2DK のところもあるだろうし、 3DK のところもあるだろうし、いろんな条件を皆さんに表に出して、で、選べる。で、黒部よりも、例えば富山の方がちょっと近い。とか、こういうことも全部選択肢の中に選べるようにしまして、コミュニティマネージャーっていう人をつけてですね、お世話する。それと、
訪問看護もつきたいと思う。学校や、ちょっとアルバイトをしたいっていう時があれば、そういう、部分もやろうと思う。で、お父さんは、うちに、そこの、エリアに行く。で、平日は、能登町の復旧復興に、携わるっていうようないろんなですね、形を皆さんのニーズに合わせて用意しようと思ってますので、そこをコミュニティのみんなであるエリアに同じ避難ができるようなスタンスを今考えて、加えて何かありますか？加えて、能登町で暮らしていたことを場所を変えて暮らすというのと、避難するとかじゃなくて、例えば能登町の中で民生委員をやられていた方は、その民生委員という役割を持って避難する。そしてあとはまあ他にも民生委員の方とか、あと自治会長の方とか、あるいはもう一つ、例えば私、みんなでお料理サークルやっていたっていう方は、向こうに行ってまたお料理サークルやっていただく、ちょっと場所を変えて少しの時間能登町での暮らしを再現する、まではいかなくても近いものをやっていただく。でもしかすると、農作業なんかをやっているおじいちゃんおばあちゃんもいらっしゃるかもしれないんですが、それで農地をというわけにはいかないけれども、例えば市民農園にご案内するとか、そういう形でなるべく能登町の大切な暮らしを、他のところで再現してそのまま暮らしていただく、そして途切れのない福祉とか医療のサービスってこともできればいいなというふうに考えて今準備しています。加えてですね、昨日急に決まりました。はい、町の情報をね、町の人が、みんなに向けてコミュニケーション情報を出す。だから町のことはどこにいても分かるような状況を我々が作り出そうというふうに思う。なのでいつか必ず戻ってくる、絶対祭りには帰ってくるっていうような、形を考えてますので、ぜひ、皆さんちょっとこれを頭に入れて、避難をしてみるというようなことを考えていただくといいかなと。マユングたちがその町の情報っていうのをこの、シェアしていったりだとか、みんながそのプラットフォーム、なんかコミュニティにつながれる、オンライン上のものを何か作って、そこでこの情報も得られるし、つながっていられるしっていうような感じで、つまり、翔子さんがおっしゃってくださったように、避難で何か特別なことをして、非日常が続くのではなくて、日常をなるべく持っていきながら、場所がちょっと一瞬移動して、あったかくなるまでとか、もう少しインフラが整うまで、で、その間は別に行き来もできるんですよ、やろうと思えば。でも、黒部市さんがこうやって受け入れてくれるよとか、あるいは魚津市さんがあるよとか、でもしかすると、この対抗支援で今ご一緒の和歌山県だったり、滋賀県だったりっていう、みんなが応援するっていうふうに今まとまってきつつあるので、そういうところに一回行ってみませんか。その時にプラス、避難するだけじゃなくて暮らしが続くっていうプラスのところをこのワーレスキューと能登町は全面的にやっていきますというのが今回のやっているアクティビティ、プロジェクトの簡単な内容ってことになります。だ戻ってくれるんだよっていうこと、必ず戻ってきてさっきの祭りをやるっていう、これはすごい大事なことかなと。はい、かっちゃんどうぞ。はい、でね、今の二次避難プラスについては、もうすでに町のホームページには上がってます。で、条件っていうか、はこだわりたいのは、町内会、町会、区会単位で、町会長、町内会長が申し込む。なぜかというと、そのコミュニティを継続したいから。で、今現在は2つの町内会がすでに申し込みを終えています。数字は正確じゃないかもしれんけれども、50世帯100名くらいですでに申し込みは終わっています。で、黒部市さんの方には、申し込みがあるのでお願いしますということは伝えています。まあ、諸事情があるのか、ちょっとこちらの方の
情があるのか、そこは 今調整しているところで。まだ完全なあれですよね、避難というよりは。一泊二日ぐらい。そうですよ。一泊二日で、とりあえず町内会全員で、まあ、行ける人だけでも、うん、黒部市にお世話になって、宇奈月温泉。宇奈月温泉でお水を飲んで帰ってくればいいなっていうところで。温泉入って、美味しいものを食べて、ちょっとゆっくりして帰って、うんね、まずはそこからスタート、うんうん。そしたら少し気軽な気持ちで違う場所、あのまあリフレッシュと思って行ってみたら、あ、じゃあここだったらもうちょっと長くいてもいいかもねってあのなるとしたら、次につながっていくんじゃないかなということで、最初からもう何ヶ月じゃない形のものもあのやっていきますよという、はい、ね、あとはその代わり、あれです、その代わりじゃない、やっぱり一番重要なのは、いつかこう元気に帰還する、うん、戻る、うん、で僕らもそこに対して精一杯サポートさせていただくというふうに思っています。これ、はい、あの今まであの避難の仕組みでなかった仕組みなんで、なかなか分かりづらいと思うんですけど、皆さんでぜひ、ね、作り上げていく形、うんね、ね、共にね、共に作り上げる、まさに競争、うんうん、共に作るっていうイメージ、そしたら日本中これが広がっていけば、大きな災害がまたどっかで起きても絶対怖くないんで、うん、そう、ぜひそのためにこう一歩踏み出していただければというふうに思ってます。はい、ありがとうございます。で今あの崎山の町内会の人がおるので、ぜひ崎山町内会で町内会長が、はい、ちーちゃん、ちーちゃん、もうちーちゃん民生委員、あ、待ってください、竹熊市長が手を挙げてくださっています。いいですか、よろしいですか。はい、口を挟んで恐縮なんですけれども、あの1泊2日ですと多分片道5時間ぐらいかかる中で、うん、来られても疲れるだけなんじゃないかなって、そういう懸念はあるんですよ。ですから、まあ、あと帰りもその我々が手配がそこまで多分遅れないと思いますので、短期間にこう帰っていただくのはちょっと我々としてはちょっとどうかなっていう感じは正直思ってるところなんです。市長、どのぐらいがイメージですか。例えば1週間とかですね、はい、はい、小川さん、はい、僕外形式、はい、あの市長、あの能登町の小川です。先だったはいろいろとお世話になりました、ありがとうございました。で僕らとするとあまり黒部市さんの方にも迷惑かけれんなと思って、あまり長いこそも気の毒やなっていうのがあって、で一泊二日というふうに思ったんですが、今あの竹熊市長のお話からいくと、じゃんじゃん1週間でもっていうことなので、ありがたくお受けしたいと思います。ありがとうございます。よかった、うん、なんか僕あのありがたくってなかなか言わない、いやでも久々に言ったね、いやあのむしろ多分避難の趣旨からすると少し元気になっていただく期間も必要ですから、うん、はい、はい、長い方が、はい、市長、ただって言い方はちょっと失礼な話になるかもしれないですけど、地区や町内会の事情によっては2泊3日、4泊5日で短期で帰らんけばならんというニーズももしかしたらあるかもしれないので、そこはまた、と相談させてもらって進めさせていただければありがたいです。はい、はい、はいはい、お願いします。はい、こちらこそよろしくお願いいたします。ありがとうございます。あのこんな風にやっぱりつながってるとある意味早いしクリアだし、うん、やっぱりあの意図せず間に誰かが入ると違う風に伝わっちゃったり聞こえちゃったり理解しちゃったりっていうのは人間だとありえるので、あの今回本当つながりがあるっていうことの、うん、なんだろう、プラスの部分、あのとっても感じてますよね。はい、ありがとうございます。あの何かご質問だとか、あの聞きたいことだとか確認したいことがもしあれば、もしくはあと最後にこれ言いたいとかっていうのがあれば伺えればと思うんですけど、ありますでしょうか。そしてそれは、Zoom の方ももしあればちょっとあの手を挙げていただくか、チャットの方に書いていただけると嬉しいんですけれども、お願いします。でなければもうこれであの終わりにしていこうと思いますので、その時に最後、せっかくいてくださってまだご紹介してない人が何人かいるから、
この場に集まったこのタイミングで、ね、一期一会じゃなくきっとつながっていく人たちだと思うので、もしご質問とかがなければこっちに行こうと思うんですけど、なんかこのリアルな場ではありますか？今の二次避難プラスの内容でもいい。じゃあ質問がない人は手を挙げてください。ある質問。ほら、ほらほら、これいい、良くない今のやり方。はい、どうぞ。コミュニティプラス。ちょっと待って。はい、ここに、ここの、ここに、ここに。はい。これでお願いします。これで、はい、あ、聞こえますか？聞こえてますか？大丈夫？はい、OK、じゃあこれで。岩手から、今日こちらに来てるんですけども、今日配信をしてる、リサさんのちょっと、関係で紹介というか、でたまたま今日ここでこういうイベントがあるということで、今日実は珠洲市の方の、大谷小学校、小中学校ちょっと今日炊き出し支援のちょっと方に行ってきて、そのまま戻りといいますか、帰りにちょっと寄らせてもらってるんですけども、今自分の、住んでる岩手県の、西和賀っていう町なんですけど、まあ、すごい山奥の町で、まあ、すごい、過疎とか人口減少とかすごい進んでて、まあ、岩手で本当に一番最初に亡くなるだろうみたいな町なんですけど、で今皆さんの話を聞いててすごくいいなと思ったのと、今すごい自分自治って言葉に興味があって、まあ、こういう震災が起きるといろいろ外の人とか、まあ、中の人も一緒になって、じゃあどうするかみたいな未来づくりのきっかけになると思うんですけども、やっぱ平時からそれをどうやって作っていくかっていうのを本当に今皆さんの話を聞いてですね、すごい考えさせてもらったんですけど、そのコミュニティプラスの、まあ、活動、まあ、今後今能登から始められると思うんですけども、まあ、ある意味、まあ、震災が起きたところだからっていうのはあると思うんですけど、それを例えば、まあ、震災が今起きてないところとかでもそういう仕組み作りをしたいんだっていう、まあ、関係人口的なところで作っていきたいなと思った時に、そういうのは全然やりたいですみたいなことは相談はできますか？もうすべてのことが答えはイエスです、この世の中。ありがとうございます、はい、できる。ね、そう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 。うん。うん、できるできる。なので、ぜひ、はい。ぜひ、相談しましょう。はい。はい、それに、私、今日、春蘭のね、里の、喜一郎に会いに会えて、ただ喜一郎さんっていう、春蘭の里っていうですね、農泊の一番最初をやったというふうに言っても、過言ではない。方なんですよね。でそこってもすごく農泊では有名で、でその喜一郎、私は喜一郎って呼んでるんですよ、親しみを込めて。で喜一郎と話しててやっぱりすごいなって思ったのは、もともとやっぱりその水は自分たちで守っていこうとかいう意識で、そこの地区でみんなでいろんな仕事を回していたり、みんなで支援し合うっていうようなことの意識をやってきていたからこそ、今回の地震の時にも今やっぱりすごく元気でもあるし、でお互いこうサポートし合いながらそこのエリアで回していけてるっていう、これはすごく学びになるなって思ったんですよね。うん、だからこれから例えばいくちゃんだってこれからね、そういう自治的なところへ作っていこうってなったら、絶対喜一郎の話を聞いてみたらいいと思うし、そのね、それからあと喜一郎が今回やりながら、例えば行政にこれがあったらいいのにとか、こうだったらもっといいのにっていうことっていくつかあるみたいなんで、ちょっとリストアップしてもらおうと思ってて、でそれは文句とかではなくって、こうなってみて分かった、もっとこうだったらもっといいのにっていうのは多分すごい参考になる。でも今訴えてもこのいろんな混乱の中、大事な声も届かなくなっちゃったり、それが終わっちゃったらもったいないから、こういったこともね、もう少し落ち着いたら見ていけるようにしていけたらなっていうふうにも思ってて、こんなようなところも一緒にやりながらできると思うので、はい、答えはイエス。ありがとうございます。はい、すごい自分のところも雪深いところで美しいところなんですけど、今回初めて能登に来て、地理とか分かんなかったんですけど、今までですね、今回来て、まあ、行ったり来たりとか何回も往復してるうちに、本当に美しい場所だなって通るたびにですね、思って、だから
なんか自分としてはすごいまたもう一つのふるさとがまだね関わりとか全然できないのでこんなこと言うのもあれですけどもきっかけ作りはなんかできたのかなと思ったので、うん、今後もちょっといろいろとウォッチというか見ていきたいなと思ってます。ありがとうございます。でもなんか今日のこの場にこうやって一緒にいられるっていうこと自体がやっぱりなんか特別なんだと思うんですよ。さっきね兄貴とかマリエちゃんはね能登に最初に来たのがこの時期だったってそれはもしかしたらこの地震の前にね来ていたらっていうのはあるかも。でもやっぱりこれも、うん、運命というかねとても大事な最初なんじゃないかなとも思うから、はい、ぜひ一緒にやっていけたらと思います。ありがとうございます。でそれからずっと一緒にいてくださってる私がねカリスマ防災士というふうに呼ばせていただいている岡部理恵子さん、はい、ぜひちょっと自己紹介と、はい、でなんでカリスマ防災士さんかというとですねもう一緒にいるだけで一体何が役に立つのか、これは物って意味もそうです。日々の暮らしの中でこれは災害時に本当に役に立つよっていうものを全部自分で実験実証されて選ばれている主婦の目線で、防災をどう考え災害時に何をするかっていうのを熟知されている方なので、はい、ぜひちょっと自己紹介していて誰々みんながこうやってつながってくれたら、はい、多分ね、はい、何かあった時にちょっと相談できたりとかするんじゃないかなと思います。はい、皆さんこんにちは。防災アドバイザーをしてます岡部と申します。まあ、私1月1日に地震が起こった時にもうお正月が全て終わったんです。それは防災の仕事してるからっていうわけじゃなくてもうなんか行ったこともない能登っていうところのもうなんか今この人たちで苦しんでる方たちがいらっしゃるっていうことを考えただけでいても立ってもいられない気持ちで悶々としながら過ごしたんですけどもう周りの人たちはあ能登だったのねみたいな私たちにはのとこじゃないよねみたいな他人事だったのがすごくショックだったんです。だからこそ今この私の役目として能登の起こってることは他人事では絶対足りないということを皆さんに知ってほしいなと思ってます。それで本当にもう偶然というかねもう本当に純也さんとゆかちゃんがいてくださって初め行く時もご一緒させていただいたんです。それで今日行くっていうのもまた一緒に いられるっていうことも ものすごい嬉しいです。だからもうその主婦目線っていうのって多分ハードル下げられることができるんだったら私ができることはいろいろあるかもしれないっていうことを思っております。ぜひこれから皆さんよろしくお願いいたします。うん、ぜひぜひりえこさんの SNS フォローさせてもらうと、うん、はい、もういろんな情報もそうだし このグッズがいいよとか、はい、私もねすごい一緒にいても、うん、例えば寝袋だったらこれよとか、うん、毛布だったらこれなのよとかですねすごいんですよ。もうなんかオタクなんです。いやいやいやすごいこれはすごいと思います。もうすごい自分で実験もしてるしこれは絶対に匂わないビニール袋だからとか、うん、なのでこのりえこさんのご自身の体験から今ここにいらっしゃるっていうのはすごいことだと思うので、はいはい、ぜひつながっていただけたら嬉しいです。お願いいたします。はい、ありがとうございます。はい、はいはい、どうぞ。コメントが来てまして、うん、2つ来てます、うん、1つは、二次避難プラスの資料をワーレスキューで共有してくださいと。ワーレスキューに入ってる方が、はい、もちろんです。お城で展開しましょう、はいはい、お城でもちろん入れますので、はい、お城にもし、欲しかったら、うん、お城に加入していただければいつでも見られるようにしておきます、はいはい、もう一つ災害看護のプロ、うん、神原先生から。神原先生、はい、やっぱり一旦避難地現場から離れることはとってもとっても重要、うん、でやっぱりゆっくりしていただきたいと、うん、で、やっぱ黒部の方と交流で、うん、ぜひこれを実現していってほしいですね、うん、ということですね。でやっぱり長丁場の再建の力ということにやっぱこの取り組み自体がなると必ずそうなると言ってくださってますんで、うん、ぜひさっきも言いましたけどみんなで作り上げていく、ね、はい、本当にぜひよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。はい、それからですねコケナワさんも来てくれてて皆さん私が SNS とかでもし物資を送ってくださるんだったらこちらにってご案内を出した先がコケナワさんがやっているデジタル大使館という名前のですねこの物資をとにかく一回ご自分のところで集めてくださって必要なところに必要な分だけ届けるってことを自分の体張って今日もこれブルーシートそれで持ってきてくれてるんですよ。
この間も5日から7日の間に私がいるときに、ゆかさん何が必要ですかって言ったときに、ね、例えばゆくちゃんのところベイビーちゃんがいらっしゃったり、あのおむつだったり、それから下着だったりってなったときに、それをこう伝えると、はいって言ってもう集まってるので、もう的確にでご自分で届けに来てくれたんですね、その時も、うん、なのでやっぱり物資って送りたくてもどこに送ったらいいかわからない、でも沖縄さんのところに送っておけばって言ったらちょっと失礼だけど、ちゃんと手配をしてくださるってすごいことをしてるんですよ。なのでちょっとぜひ、はい、はい、ご紹介いただいてありがとうございます。沖縄と申します。この能登半島地震受けましてですね、思い出したのは、まあ、東日本大震災の際に僕当時19歳で社会人なりたてだったんですね、うん、でお金なくてなんかこう1週間休んで何かボランティアに行くとかできなかったんですよ、うん、ですごいこう心苦しい、記憶があったと。で、まあ、その後実は会社を営みながら防災用品のメーカーを今、経営しているので、当然こうまあ経済産業省さんや、うん、まあ、県から、まあ現物資であったりとか弊社の用品を取り寄せていただいているという状態なんですけども、まあ、メーカーとしてはちょっと表現難しいですけど、まあ、こういう正直な場として表現すると、まあ、売れたみたいな、うん、でも実は国や県に預けたものってどこまで被災者の方や皆さんに届いてるんだろうっていうところに目を向けてみると、なかなかこう僕自身の考え方で言うと満足いく状況じゃない。ない。うん、これは広域災害だけじゃなくて、過去のいろんな、例えば静岡の豪雨であったり熊本の豪雨であったりとか、まあ、そういったところで感じてきていて、やっぱりこう被災者一人一人の声、地域ごとに違う何か困りごとの、情報把握からですね、お届けするまでの仕組みを作れないかなっていうのを、まあ、ずっと考えてた、まあ、実は矢先に元日を迎えた、うん、まあこう自分でできることってもう早速プログラムとかできたので、仕組みデジタル大使館という仕組みを作って、今全国の、まあこう方からですね2500人ぐらいを超える方から2万アイテム以上は、うん、集めています。でなかなかこう必要ないものとかも、まあ、情報がなくて送っちゃったりする方も中にいますので、それ一旦お預かりして仕分けをして、でご提供しても失礼ないものかどうかということを確認してから発送してます。であとこう現地のニーズも可能な限り把握しようとか、ね、支援団体さん、この間をゆかさんとつないでいただいても池田千佳さんとか支援団体を七尾市や能登でやってますけど、うん、そういう団体さんいろいろ複数や、今日も石川県や、ちょっと名前忘れ、七尾市役所であったりとか、うんうん、鹿町であっても、うん、役場の職員の方とも連携しながら可能な限りこう支援団体さんや自治体の広報支援をずっと続けようかな、うん、先ほど1時間ぐらい前のこの場でも出てましたけど、1ヶ月超えてきたらもういろんな情報が一気に減り始めて、うん、支援も減っちゃうと心配してます、うん、私どもがしっかりそういう今のうちに広めて、うん、支援をしたい方、うんうん、で支援を受けたい方やそれを寄り添ってる方に届け続けたいなという思いで、います。ごめんなさい、長くなっちゃった。さっきお声あってすごい車が通りすがるためにありがとうって言ってますって気持ちも、ね、今日も10件ぐらいですけど、回ってきて今ここに来たんですが、本当にこう皆さん丁重にお礼言っていただいて、でも僕は防災メーカーであったりこう活動してる身として、いやもう本当にこう現れしきれないぐらい逆に本当に嬉しさをもらってるんですよね。なんか助けにっていうそんなおごった気持ちじゃなくて、僕らもできることをしに来てこう感謝をなんかもらって帰ってるみたいな、これって普段得られるものじゃないので、なんかこう本当やっててよかったなみたいな、まだまだ続くと思うので可能な限りのことしていきますので、皆様も何卒よろしくお願いします。ありがとうございます、はい、本当に今日からコケちゃんって呼ぶことにしますね。コケちゃん、はい、コケちゃんいい、コケちゃん、コケちゃんで、全然ですか、コケちゃん、はい、いや私も思ったけど、やっぱり今能登町にはあまねく全方面でそのことの
支援とかそのことのサービスの提供をベストでできる人たちがやっぱり集まってるっていうことが言えると思うんですよ、うん、本当に誰かはやっぱり誰かのつながりを持ってたりとかってするから、うん、なので本当にみんなでっていうことをここからやっていけたらいいなと改めて思いましたので、うん、今日もこの場があるのは皆さんのおかげだし、Zoom で聞いてくださってる皆さんのおかげだし、それから最後になるけど、このですね、カメラの切り替えからね、音声から全部やってくれている、はい、ちょっとですね、我らがリサと呼んでいますけれども、カミリサさん、カミリサくん、ちょっと最後にですね、はい、ぜひご紹介したいと思うんですよ。その今、カメラと音声から離れてるけど、大丈夫ですよね。はい。どうぞ。リサは、私たちが今やっているつなぐプロジェクトという地域を活性するリーダーを育成する研修事業というのを昨年からスタートしまして、で4地域で展開しています。和歌山県が2つ、みなべとすさみ、そして、福井県の高浜町で、もう1つがなんとここなんですね、石川県の能登町でもその研修を展開していて、でリサは1期生で入ってくれて、最初の研修、3回選ぶんですけど、最初の研修でノットに来てくれてたんですよね。うん。で、昨日だったっけね、ゆかさん、僕も行っていいですかって、もちろんって言って、私、こういうですね、なんかプロアクティブ、なんか前向きに、その何かしたいって言って動けるってすごいことだと思ってて、で、来てくれたからこそ、このカメラの切り替えだったりなんだり、これ、いなかったらどうなってたんだろうっていう。はい、それからあとさっきちょっぴりだけ車が雪でですね、キャー前にも後ろにも行かないってなった時にプロなんですよ、もうレーサーなので、ちょっとリサって言って、そしたらもうすぐすごいもう助けに来てくれてありがとうということで、ぜひ自己紹介お願いします。 ありがとうございます。私ゆかさんのその、研修で能登を訪れさせてもらって、そこから本当に能登のことが大好きになって、で本当に、なんていうんですかね、能登での経験を思い出しながら、東京でも仕事していました。なので、その、地震前はもうそういうふうに非常にいい状態で、過ごさせていただいてましたし、やっぱり、1月1日、地震が起きた際に、すごくすごく気になったんですね。で、それでもういても立ってもいられなくなって、東日本大震災を経験した仲間と一緒に、実は昨日まで実は金沢を拠点に、はい、一緒にやって一緒に、はい、させていただいてました。でそこでもう本当に、多分もう本当に長いスパンでの、復興になるんだろうなっていう、なんかそういった予感も、していて、今だけ支援するっていうのももちろん必要かもしれないですけど、中長期的に支援する、中長期的に能登に関わる関係人口、うん、これを本当に今こそ作っていかなきゃいけないなっていうふうに感じていますし、まさにこういうふうにみんなでこう前向きに、会議するっていうのを場を聞いて、もうこれはちょっと僕のにできることあればお手伝いしたいなと思って、はい、昨日東京に帰ったんですけど、また今日来ました。本当ですよね。スーパーアシストです。いや、すごいです。もう今日からワレスキュー公明に入ってくれるってことももう、はい、決まりましたので、はい、ぜひ一緒にやっていきたいなと思います。本当にぜひよろしくお願いします、はい、本当にありがとうございます。でなんか後から来てくださったんですけど、ちょっとお話しされませんか？町民の方、あ、はい、ぜひぜひ、はい、ぜひぜひ、せっかくなので、全国の皆さんちなみにちょっと言って、ちょっと待ってね、リサが能登の研修に来てくれた時に1回目にやったのは竹を切りまくったんですよ。私たちもう本当に竹ってもうガーって伸びてってしまうから、あ、ちょっと待って、いくちゃん、いちご後で、うん、はい、なのでちょっとこの竹もね、なんか思い出だなと思って、はい、見てました。ありがとうございます。じゃあぜひもしよければお名前と地区、うん、能登町の柳波というところに、柳波、今工場が水回りしてないということで、うん、まあ、準備すぐしっかりできる準備だけはしてるんですけど、まあ、中途半端で、まあ、人も集まらなくて、まあ、この先どうなっていくのかなというような不安を感じながら、うん、さっき言われたように、まあ、日々の食べ物は今もらったりして、
あるんですけど、この先どうなっていくかがちょっと心配で、まあ一応いろんな情報を集めてるんですけど、ええ、まあ皆さんに本当に協力応援していただいて、本当に初めて消防自動車が菅の日かな、30台ぐらい連続で来た時はもうびっくりしましたね。こんなことがあるんやと。あと自衛隊の人もおられるし、道路今一生懸命直してるし、こうやって皆さん応援してくださってるんで、まあ、それだけが励みでなんとかなるんじゃないかなという希望で今生きていこうかなと思って、え、ありがとうございます。なんとかなるし、なんとか治療するですね。そうです、なんとかしなきゃなんとかしてもらえないと思ってるんで、なんとかしようかなと思って頑張ってます。すいません、いや、ありがとうございます。ありがとうございます。すいません。来ていただいて、お名前聞いてもいいですか？新田正弘と申します。新田正弘さんです。はい、工場がうまくいくように。はい、ありがとうございます。ますそろそろ始めて2時間、うん、やばい2時間とか言ってたのに。すいません、嘘つきです。ありがとうございます。はい、あ、ちーちゃんどうぞ。はい、どうぞ。あの、嫌いにならないでください。いやいやいや、もう一回もう一回。のとちょう大好きになってますよ。さらにさらにカメラに向かって言ってください。のと町を嫌いにならないでください。のと町に皆さんまた戻ってきてください。もうみんな大好きになってますから、はい、画面の向こうでもみんな大好きになってますので、はい、なのでぜひですね、あのこういった関わり先ね、新田さんもおっしゃってくださったみたいに、これからあのこの先のつながりっていうこと、うん、あの良い意味でもそう中長期的になっていくから、はい、だからこそ1回で終わらない、あの大好きなのでまた必ず来ますので、はい、ぜひお願いします。はい、はい、中長期になるのだったら若い人たちっていうのは割とこういう会議など積極的に参加してると思うんですね。でも私のように高齢者になってしまうとなかなか足を運ぶことができない、言って聞いてもわけわからない。だけど今回あの機会があって、私最後まで聞かせてもらったんですけれども、こういう話を年齢のいったこだわりのあるでも元気な皆さんに聞いてほしいなと思うんです、うん、そうしたら新しい勇気が生まれるんじゃないか、新しい光が生まれるんじゃないかって思って聞いていたんです。だからぜひ高齢者に向けて分かりやすく夢とか希望とか輝きが持てるような、私たち年いっててもノット町で暮らして楽しいんだ、大丈夫なんだっていう、そういう発信をしていただけるとすごくありがたいなって思います。ありがとうございます。これすごい大事なポイントで、でももし何かじゃあそれをやるってなったら、私たちがどういうことをすると、その今言ってくださったご年齢が比較的高めでも元気で能登町にずっといらっしゃった方が、話を聞いてくれたり理解できますかね。そこに私たちが行って話をしますとか、なんかアイディアありますか？考えてみます。なんかそこら辺もね、一緒に行ってみたらね。それも一緒に行ってみたい。そう、うん、ね、あの人を集めていただいたり、そうですよね、この避難所でやってほしいとか、リクエストいただければ。各避難所？ちょっと難しい、ね、今、現状はそういう、ね、心境にはなかなかなる、うんうん、あの。避難所の方は、まあね、まあね、あの家に住めない方だから。うん、まあでも必要だと思う、うん、絶対必要だと思うし、これからね、だからさっきの中長期っていう言葉で、うん、きっと必要になってくるし、時間が経ってば今度心の問題が出てくると思っているので、元気なんだけれども、でも一人になるとものすごく不安になって、うんうん、これだけ言ってる私ですら夜眠れないっていうことがありますから、だからそういうケアも必要になってくるのかもしれないし、まずは希望ですね、広い意味での、はい、私大丈夫なんだっていう、まだ漠然としてます、漠然としてるけれども、でもこの場に来てよかったってすごく思ってますし、本当に嬉しいですね。またやりましょう、うん、ありがとうございます。 なかなか引っ込み思案で出てこないんだけど、でもだからこそよかったと思います。
いや本当に嬉しいです。ありがとうございます。やってよかった。やってよかった。はいはい。はい。はい、嫌いにならないでくださいっていう。はい、うん。ちいちゃんが言ってくれた言葉ね。言ってくれた言葉にですね、もう続々と大好きです、大好きです、ものとは大好きっていう、今、もうメッセージが止まらないぐらい、ずっと大好きです、大好きですっていう言葉が溢れてます。はい。必ず行きますということで、はい。そうだよ、もう今日ね、このズームでも来てくださった皆さん、必ずあの一緒にノートにもう一回来ましょう。1回どころか2回でも3回でも。うん。うんうん、あの、本当に、いや、今の言葉を聞けてよかったですし、うん。うん。ああ、このタイミングでこういうことって話していいのかなって思いながらも、いや、今こそそろそろこういうこと話してもいいんじゃないかって、やっぱり OK サインをみんながね、この地元の皆さんが出してくださった、まあ、ジュニアさんも、ショコさんも、さまざまなこの状況、他のケース見てきたときに、いや、1ヶ月ぐらいっていうのってすごく大事だよっていうのも言ってくださったのも、あの、本当に大きなきっかけになったので、いや、よかったですね。うん。うん、なので、次どういうふうにしてたらいいか、またぜひ、はい、一緒に相談させてください。漠然とした不安っていうのが、私たちって一番多分不安なんだと思うんですよ。何に不安なんだか分かんないけど、なんか不安でって。でも、同時に漠然とした希望っていうのがすごく力を与えるんだとも思うから、はい、こんなものをですね、動き回りながら作っていけたらいいですよね。はい。はい、ということで、今日来てくださった皆さん、一人一人が希望だと私は思うから、はい、ぜひ私たちがまずいい状態でいるっていうこと、皆さんの健康、ね、あの気持ち、あのそこをぜひケアしていただきながら、あの長くなるかもしれないけど、その分一緒にいられるので、ぜひ引き続きよろしくお願いします。皆様本当にありがとうございました。はい、Zoom の皆さんもどうもありがとうございます。ちょっと最後もう一回これ映して終わりましょうか。ね。よろしくお願いします、はい、ご紹介できなかった方もいらっしゃるかもしれないけど、本当最後までありがとうございます。じゃあこれで終了とさせていただきます。ありがとうございました。パチパチパチ、みんなありがとう。竹熊市長から、あ、竹熊市長、あ、じゃあのバス、あれなんかこれおかしい、こっちなんかこれがない、あ、違う違う違う、10件のメッセージ。これか。俺担当者同士でなんかコミュニケーション。これだけ教師。